小さい頃は神様がいて、不思議に夢を叶えてくれた優しい気持ちで目覚めた朝は、YouTube アカウントをご覧の皆さん、こんばんは、パートタイムカラースペシャル、ご視聴ありがとうございます。イエーイ、ありがとうございます。いや、いい滑り出しです。いい滑り出し公平らしい順調な滑り出しでございます、はい、ありがとうございます。 YouTube 無料配信で、お届けしております、パートタイムカラー、はい、ね、普段は、キャッシュボックス神戸三宮にあります、はい、キャッシュボックスというライブハウスで、毎月ね、いろんなアーティストを呼んでその日限りでアカペラをしようじゃないかという、はい、そんな企画で、やっているんですけれども、はい、今回はなんとスペシャルということで、無料配信、そして全編アカペラで、今回はねお届けしていきたいなと思います、はい、大変やったな、ここに至るまでね、なかなかの苦行でございました。苦行でしたね、だって今日さ、だって本番ね、まあ、うん、本番時間よりも長くリハしたんちゃうかなっていう。そうですね、しっかりめに、ね、そうですね、もう背中痛いもん、もう高音出す人あるあるですね、背中痛なる、背中痛なるから、マジなんか一筋縄ではいかん曲ばっかりそうなんですね、本当に、はい、そんなね、一生懸命準備をしていただきました出演者の皆さん、はい、一緒にっていうか紹介していきたいなと思います。はい、一緒にしよう、ちもってから、はい、ボイスパーカッションツル、よろしくお願いします。ツル、続きまして、えのきだしゅんすけ、Thank you very much, thank you very much そして、きくり、きくりです、 Thank you very much, thank you very much いや、もうそれ続けんでえで続きまして、草野俊之介、よろしくお願いします
そして福見健二よろしくお願いします。そして主催の浩平、浩平です。よろしくお願いします。浩平ドンですね。ドン、もうよろしくお願いしますね、うん、今日はこのメンバーで、はい、ね、あの普段パートタイムカラーでね、あのレギュラーとして、活躍いただいているみんなでね、はい、今回ははい、もうなんかもう知らん間にレギュラーみたいです。レギュラーです。あ、そうなんですね。そうですよ。俺とのすけはまだレギュラーまでは上り詰めてないですよね。ちょっとまだ 2回、3回目ですもん、これが、はい、水曜日のダウンタウンっていうクロちゃんぐらいですよね。クロちゃん、そうそうそう、クロちゃんレギュラーやん、もう純レギュラーぐらいの。つるくん、きくり、ふくみんはもう本当にレギュラーでと言っても過言ではないぐらい。7、8回目ぐらいの感じじゃないですか。何回目ぐらい、ね、10回以上出てるんちゃうかな。10回、そうですね、もう17、18あるんで、そんなね、パートタイムカラーを、はい、支えていただいています。メンバーのみんなと一緒に、今回はね、この日限りで、アカペラをお届けしていきたいなと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ続いて、お届けする曲なんですけれども、2曲続けてお届けします。それでは聴いてください。長く甘い口づけを交わす深く果てしなくあなたを知りたい Fall in love 熱く口づけるため色のない夢を見る。シャララタタタラ、シャララタタタラ、シャララタタタフーワー。シャララタタタラ、シャララタタタラ、シャララタタタフーザラ。あがどこか。抱きしめるため
接吻そして夜空の向こうをお届けしました、ね、今回、YouTube 無料配信なんですけれども、はいね、一応あの、キャスマキャスマじゃないよ、パスマーケットですね、うん、パスマーケットがあります。キャスマーケット、キャスマーゼントって言おうとしたよ。キャスマーゼントって全部間違ってる。パスマーケットですね。パスマーケットがありましてね、はい、そこに、投げ銭方式という、うん、あるので URL がね、載ってますのでね、もしよかったら、ね、ご支援いただけたら嬉しいなと思いますので、はいね、ぜひぜひですよね。この、うん、まず、ね、うん、この環境で無料配信ってなかなかすごいこと考えましたねって思いましたよ。なかなかね、すごい。しかも100人以上見てくれてますよ。そうだ、ありがとうございます、ありがとうございます、ね、本当に。お、夜空のドラムが渋くていいっていうコメントありました。嬉しいです、ありがとうございます。分かってるね、やるもっとね、なんかたくさんよかったら見てほしいから、なんか、うん、ツイッターとかね、例えば広めたり、ね、今やってるよって、そう、ね、やってるよ、めっちゃやべえぞって、えどうした、なんでめっちゃやべえぞって、あ、めっちゃやべえ ぞ、なんかファイトファイルワールって聞こえて何言ったの、うん、公平はずっとやばいからな、確かに、いや、誰がやばい相変わらずあの、できれば歌始まってから拡散してほしいよね。あ、そうね、そうですね、なんだろうって見て、うん、あの、じゃあウェルハーってすぐ消されるすぐ違うチャンネル行くから、いや、今の時間はやばいっすもんね、やばい ね今の時間、でも今、ちゃんと視聴者数減ってってるもん素晴らしい、俺のせい、しっかりやな、早歌を視聴者が言っちゃってるどうしたどうした、早歌を、どうした急に、早歌を、もう皆さん、鶴さん、あの、これ残りますからね、そうよ、これあの2週間とかじゃなくてずっと残るから、ね、ずっと残りますから、いや、その、うん、やべえぞが普通のやべえぞだったから、うん、そういうことね、こっちぐらいはちょっとやっといた方がいいかなと思って、でも言っちゃってるもそんなに似てなかったけどね、そうで、しかも著作権引っかかって大丈夫かな、これ大丈夫でしょ、大丈夫ですか、大丈夫だと思います、はい、いや、僕ね、K-WAVE デビューなんですよ。え、そうなんすね、そうなんや、ここ K-WAVE っていうライブハウスなんですけど、うん、初めてなんで、ちょっとね、あの、なんか嬉しいです、こういうメンバーでここに立ててね、あ、いいですね、当たり障りのないコメントは、ね、そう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 、そうそうそうって、ね、ちょっとあれ、後からカットできへんのかな、できへんまあね、というわけで、ね、今まではね、オリジナルを今あのお届けさせていただいたんですけれども、違うよ、違う違う違う、カバーを、あ、違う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 、よく言えたな、お前、ごめんごめん、夜空の向こうオリジナルって言って頼むわ、それが一番赤いやつ、すごい、みんなもう裕福ですよね、今日は MC シェフをしっかりしてくれ、みんな裕福だね、これ今の2曲、3曲オリジナルだったらもう俺たち大金持ちだ、そうだよね、全部、全部ヒットしてる、すごいね、これね、あのカバーをね、うん、お届けさせていただいたんですけれども、はい、ね、それぞれ、ソロで活動したりとか、グループで活動したりとかいうねメンバーがいますので、オリジナル曲を、皆さん持っています、はい、なのでせっかくだからオリジナル曲をアカペラでお届けしようかなと思っております、うん、で最初にね、2曲お届けしたいなと思うんですけれども、福見くんのオリジナル曲、はい、そしてキクリのオリジナル曲を、2曲続けてお届けしたいなと思います、はい、なんか曲紹介をじゃあよろしくお願いします。2人一気に、うん、一気に、はい、せーの、違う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 、せーのじゃねえんだよ一気にって一気にっていう指示があったので別に指示通り、はい、そうよ、やっただけなんですよ、ポンコツか、すごいな、相変わらずの拾い上げ方それ面白いな、でもやってみてほしいもう待ち構えてたもんな、ね、今来るの来るの待ち構えてたもんそうか、LR 振ってもらって聞きたい細かい話がまあね、1曲目は、福見くんのオリジナル曲をお届けするんですけれども、はい、もしよかったらね、はい、じゃあ僕は、揺られて揺られてという曲なんですけれども、これはですね、僕の、実家の近くに高校がありまして、その高校にですね、学生さんが、チャリをね、二ケツで登校下校してるのを見たときになんか微笑ましいなと思って、なんかその感じのストーリーを、作ってみた曲でございます、はい、ね、いや、揺られて揺られてという、ね、はい、曲をお届けします、うん、キクリの、そうですね、その次の曲を届けする僕の曲、雲の切れ間にという曲なんですけども、本当雲って形がどんどん変わって時にはちぎれたりとかして、本当に人の心みたいだなと思って、でもちぎれてしまった時にこそ月明かりとかがこう見えたりして、
なんかこう自分が傷ついてる時にあの見える希望とか光っていうのがあるんじゃないかななんていうことをですね、なんかこう散歩しながら僕も思って、なんか思ってそれを曲にしました。ではでは、うん、2曲、はい、はい、続けてお届けしたいなと思います。聴いてください。ぐっと抱きしめ
どこでもいいや君がいれば君がいればそして雲の切れ間にお届けしました、ね。このね、パートタイムという企画なんですけれども、うんね、パートタイムカラーっていう企画ですね。略してきましたね。略しちゃった、うん、パートタイムカラーという企画なんですけれどもね、もうすぐ、2年がね経とうとしていまして、あ、もうそんな経つんや、はい、うん、ね、もう1回目からは、キクリと福民ね、うん、お二人は1回目から、はい、こういろいろ協力していただきまして、うん、そこからね鶴さんだったり、俊介さん、のすけくんだったり、ね、参加、ね、していただいているんですけれども、うん、自信持って言っていい、ね、そうだよね。あなたが大将なんですよ。そうよ。いやでも確かにこの今さっきの2曲がすごいねこう浮遊感のある、うん、心地いい曲やったから、ね、なんかちょっとね、その余韻がまだ残ってますよね。そうですね、ずっと残ってるから、うんうん、もいつも結構浮遊感ありますね。あの人常日頃余韻残してる。浮遊系、浮遊系アカペラ。常ふわふわしてるから。自分じゃないね。ね、もうね1回目からやっていただきまして、そこからね、参加していただいて、2年が経つんですけれども、ね、もうこれ毎回毎回その開催するたびに出演者が変わっていくので、はい、やっぱり準備っていうのがねすごく大変でね、曲も作ってたり、うん、やっぱり
覚えてもらったりとか、すごく準備の大変なイベントなんですけれども、はい、もう本当に、この、ね、5人のメンバーがいなかったら、うん、本当に、2年間もできなかったなと昨日思ったんだね。いやいや、毎回ね、いつも本当に思ってて、ね、いやそうです、まあ、パートタイムからもう何回目なんですか。次で、2月で、第17回ですね。17回、うん、でまあ、その17回かける、まあ出演者か、まあ、被ってる人もいるけど 5人ぐらい、5人、ね、いるってことで、まあ、その人たちがこう、ね、協力してくれて、ここまで、ね、こう無料配信フェスみたいなことも ね、うん、もうね、できるイベントに成長したっていうね、素晴らしいですね、はい、ありがとうございます、はい、うん、あ、今キクリ君すごい素敵ってコメントが今消えてっちゃった。やめとけ。ええ話しとんねん。ずっと残しときたかった。ずっと俺見てたの、消えないで消えないでと思ったらついに消えてっちゃった。もう一回書けば大丈夫。あとでスクロールしてみ、あ、そう、もう一回書いて、誰かもう一回書いてもらって。なんかあの10コメントに1個ぐらいそれ書いてもらったら常にあります。承認欲求強いな。もう自分でスクショしといて、そこもスクショしといて、ね、本当にたくさんの方に、見ていただきまして、はい、本当にありがとうございます。ありがとうございます、ね、ほんまにね、ありがとうございます。ちゃんとカメラに目線を送って言って、カメラがね、これかな、はい、ありがとうございます。今だってありがとうございますって一瞬カメラチラッと見たけど、ありがとうございますって言ったから すぐコメント、もう下げると同時ぐらいにコメント見に行って。そんなすぐ反映されないね。というわけで、キクリラッシュが来た。めっちゃ嬉しい。今日はだから皆さんのコメントと、うん、そしてパスマーケットの、うん、投げ銭で成り立ってるライブですからね。そうですね、ぜひぜひコメントして。でパスマーケットは後でもできるんでしょ、きっとライブの後で、うんうん、できます、できます、はい、だから、ね、ログインとか結構必要だから時間かかるから、まずは今日は今コメントでたくさん、うん、あの盛り上がっていただいて、ほんとキクリばっかり、めっちゃ嬉しい、これめっちゃ嬉しいよ、キクリばっかになったよ。え、なんかもっとみんな欲しくなりますね、そんな、ね、そうだよ。みんなでどんどん、だから書くことないなと思った人はもう自分の推しがいたら素敵って書いて、それでコメント欄、いや、それこれ見たらだって私たちのさ、うん、気持ちも上がるからさ、そうね、多分 1.5 倍ぐらい、確かにね、いいね。そう、普段は目の前にね、皆さん行ってらっしゃるけど、今日はいない分これを見てね、なんか皆さんとつながりを感じるみたいな、うん、そうそう、後で誰が一番素敵っていう、はい、あの言われた数多いか数えましょうか。やめとけ。いいだろ、今俺リードしてる。1位。じゃあ俺もっと公平いじめて俊介最低の逆1位を、あいつ終わっとるわみたいなコメントばっかり、炎上商法で、炎上系 YouTuber でしょ。まあね、もう本当にたくさんコメントをねしていただけたら嬉しいですね。嬉しいよ、うん、というわけで、はい、続いてね、お届けするのはまた、オリジナル曲を、草野俊之介さんのオリジナル曲をお届けしたいなと思います、はい、曲紹介をよろしくお願いします、はい、カフネという曲で、まあ、このカフネというのは、ブラジル語とかポルトガル語でですね、あの女性の髪にそっと手を通す仕草っていうちょっと、まあ、おしゃれな言葉、ね、うん、それをまあ日本語にはない言葉で素敵やなって思って、そこからね、ちょっといろいろストーリーを作ってできた曲なんですけど、このアカペラバージョンというのは、まあ、実はあの僕 CD 作ってる中にもう一人でアカペラをしたバージョンでね、あの入れてるんですよ、この曲を、うんうん、でまあもう一生やることないんだろうなアカペラでって思ってたんですけど、この機会にまさかできることになるなんて思ってなくて、すごい楽しみなんですよね。もうリハーサルから、あ、すごい、しかもね、頼もしいメンバーだから最高って思いながらね、練習してきたんですけど、そんな曲をね、じゃあお届けしたいと思います、はいはい。遠くとこ
嬉しいですね。いい曲だね。いやでもなんか本当に実現できてめっちゃ嬉しいですね。結構アレンジ時間かけたんで。いやね、これそうやね。そう、自分だけのために作ってもう一生やらないっての悲しいなってどこかでやっぱ思ってて。うんうん、ありがとうございます。本当ね。うん、でもなんかのすけくんがね、うん、送っていただいた一人アカペラの音源もすごくいい、めちゃくちゃ良かったよね。かっこよくてね。いやいやいや、しかもちゃんとあのセカンドサードエラル振ってたよね、あれ。ちょっとね、一応そうですね。めっちゃ聞き取りやすかった。ありがとうございます。まあ、今回のパートだともう本当俊介いじめみたいなとこありましたけど。確かに ね。でもあの確かに高いっちゃ高いんだけど、うんうん、そのボイシング自体がね、はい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 、結構高いのは高いんだけど、歌ってるとめっちゃ気持ちいいのね。奏でるようななんかメロディーは一応作った感じあって、トップだけ妙に旋律みたいな感じのね、うん、流れが多かったりして、2番のブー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 のとことかね、いやこうね、他の人はパツパツ音当てていかなくちゃいけないところを、俺だけこうなだらかにいけるところとかがね、やっぱ楽しいのね。いやそれそれって思いながら歌ってました。よかった。マニアックな話になりました。ね、というわけで、まだまだね、まだ他にもオリジナル曲がありましてね、はい、続いて2曲またお届けしたいなと思うんですけれども、俊介さん、榎田俊介さんのオリジナル曲、はい、そして、鶴さんのオリジナル曲、はい、2曲続けてお届けしていきたいなと。楽しみやわこの2曲ね、本当に、うん、むずいのよ、まあ、確かに、うん、むずいのよ。難しいし楽しいよね。はい、なのでね、紹介をじゃあ、はい、じゃあいきますよ、はい、せーの、やめなさい。やると思いましたよ。やってくれると思いましたけど、公平、公平、公平なりの全力のツッコミやったよ。やめなさい。やめなさい。サンプリングしたよね。やめなさい。やめなさい。やめ、好きな時に使えるみたいな。やめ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 。
いやおもろいわ。浩平のこと俺好きなんだよ。そういうこと言って好感度上がっちゃうんですから。え？そういうこと言うと好感度上がる。確かに。最低ってもらう。よし一発殴らせろ。明るい明るいジャイアンやな。昭和やな。まあね、そんな俊介さんのオリジナル曲なんですけど、はい、私パーマネントフィッシュの頃からやっていた曲をね、今弾き語りでもやらせていただいてたりするんですけども、レイズという曲、パーマネントフィッシュに、入って一番最初に作ったオリジナル曲でございます。あ、そうなんですね。もう一番最初のアルバムに入ってる、ホームっていうアルバムに入ってる曲なんですけども、まあ、ずっと大切にしてきた曲をですね、まあ、最近は弾き語りでお送りしてるんですけど、今日もまたアカペラで久しぶりに歌えるっていうことがすごく楽しみにしてきましたので、まず、2曲続きのうちの1曲目はレイズをお送りさせていただきたいと思います。そして、はいはい、そして、もう1曲は神戸ボーイズっていうね、もともとそのパーマネントフィッシュとかと同じような神戸で活動してたグループのオリジナル曲で、黄昏シーサイドというですね、これは曲なんですけれども、もう本当に何でしょう、その恋人に対してのなんかこうちょっとね切ない感じの思いを書いた曲なんですけれども、まあなんでしょうね、あの時のフレッシュな気持ちを思い出して、あの頃の自分にトリップしてやらないとちょっとこっぱずかしいような歌詞なんですよ。はい、ね、まあどちらもね、あれですよね、こう元々アカペラでやってた曲をまあねこのグループでやるということで、まあこのメンバーでやるとどんな感じになるのかっていうのを楽しみに聞いていただければと思うんですけれども、はい、じゃあ行きましょうか。行きましょうか、はい、じゃあ2曲続けてお届けします。それでは聴いてください。よろしいでしょうか。はいはい、ワン、ツー、スリー、フォー、サウンド、タンパラバラドゥダン、ウォーウォー、みんなコメントで手拍子よろしく。信じてる道を歩こう。
の星の輝きをいつまでも失わないように両腕で溢れ出す光を抱きしめて二人なら言葉などなくたって分かり合えるから、辛い日も楽しい日も一緒に乗り越えてゆこう。いつも僕はそばにいるから、顔を上げていつものように笑っていてほしいよ。見上げてみよう、あ、世界が
ちゃ楽しかった。なんかラップとか久しぶりにやったからめちゃめちゃテンション上がっちゃってなんかそうっすか、うん、なるほどね、楽しい楽しいね、これいいです、いい曲ですね、どっちもいい曲、これ最後にもう一回やろう楽屋でおかわり楽屋でやろう、黄昏しいサイズだけやろう楽屋でやろうコメント盛り上がってます、ね、あ、見れるか、こっち見れる、ね、ほら、きくりきくり来たよ、でも序盤というかさ、はいはい、のすけくんもかっこいいよね僕も来てた。だから俺 A メロでのすけくんに盛り上げてもらったところ、俺がドーンってもう。あ、そうね。確かにね。ありがとう。いいところをね。ありがとう。だってここのボイパのチェンジもね。そうね。まあ実は実はそうなんですよね。気づいた人はちょっと素晴らしいですね。ビートボックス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 というかまあまあ。なんかね。重たい感じで。おお、すげえ。多彩やわ。どうなんのそれ。いや別にそんなもう。いやもうそれこそ楽屋でやってしかも俺に聞いて俺本業ほんまやでもアカペラってなんかさそのうちいろんなパートやりたくなってくるよね最初コーラスだったのにボイパとかボイパの人がコーラスやりたかったのにさ確かにで他のパートやったらなぜか本職に戻った時にちょっと上手くなってるってのがあるんですよねありますよねなるほどそうなんですよ相手の気持ちを理解するそうそう多分そうやと思います心が広くなるんですよそれでね、相手をね、そうそうそう包容できるってことそうなんですよねアカペラってだと包容力大事だからねいや、めちゃくちゃ大事ですねわかるだから今日もさ、ベースなのにさリード歌いたがるやつとかさはいはいはいああ、そういう人いるからたまにねお前さこれから俺が歌うんだよやめろよ、お前は本当に今のキクリの株下がったんちゃいますコメントでコメントでキクリ最低ってキクリ最低って今日は好感度上げるために頑張ってたのにボロが出た俊介を隠れみのにこう好感度上げようとしてたのにお前はずっとそうやってやってきたないっちゃんたち悪いから小平さんでも歌いたかったんですね悪い違うのいやいや全然自信持っていや歌いいさ歌いたいそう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 前回ね、12月かな、パートタイムからやったときに、次お届けする曲が、グッドオールドアカペラというね、はい、古き良きアカペラという、洋楽のナンバーなんですけれども、急遽出演がね、できなかった。できなかった。ラムちゃんやな。ラムちゃんがね。急に。ポカッチャ、ポカッチャみたいな急にブリッコなるやん急にブリッコなって俺も株上げたいからさその発言が下がんねん一番下がんねんその発言君はナチュラルにさっきからコメント見てたら君何にもしなくても評価はどんどん上がってるから大丈夫そうそうそう大丈夫大丈夫そう、それでね、急遽僕がリードボーカルを歌わせていただいたんですけれども、うんそこからね、ちょっと味を占めたか、もう一回歌いたいなと思ってあ、でもこの曲声がった時、めちゃくちゃ盛り上がったのよね、めちゃくちゃ盛り上がった、だから今日も画面越しとはいえ、きっと皆さんの熱量来るよそうよ公平でバーってなるよそうですね、一人一個公平かっこいいって書いてくれればいやもう1個と言わずもうもう無制限公平無制限タイム公平無制限いやギガみたいなギガライトみたいな言い方するやん公平くんが歌い出した瞬間にねあれイグゼル高弘かなって思う視聴者数1200人ぐらいだやばちょっと編集でなどうにかしてかっこよくしてくださいというわけでじゃあここから楽しくお届けしていきたいなと思いますグッドオールドアカペラ聞いてくださいドゥンバペドゥンテルントゥンバドゥンドゥンバペドゥンテルントゥンバデベドゥンバペドゥンテルントゥンバペシュビドワシュビドワデルデルドゥンシュビドワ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 パンパンシュビドワシュビドワデルデルドゥンシュビドワパンパンシュビドワシュビドワシュビドワパンパンパンシュビドワWhere's the light? I'm wondering And it shines on the street There's some guy standing in the corner Singing a good old harmony And the light comes from the window And it shines on the street Let me laugh, let me sing Making a good old harmony But I'm taking out for the soul Brother, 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 brother Acapella, acapella Sounds good to me But I'm taking out for the soul Brother, brotherSounds good to me I just wanted to understand The boy who boogie from the day
曲で次のグルーアカペラ Sound is so sweet Let me love, let me sing Making a good old harmony But now I'm taking out soul to soul Soul to soul Brother, brother But I'm taking out soul to soul Soul to soul Brother to brother Brother Acapella Acapella Sounds good to me When I stand on the right Say goodbye to another night I'm gonna rest my weary head Put my toe on the way to bed I'm gonna get on my knee to pray to the Lord to give me just one more day Oh Lord, hear my prayer This music means so much to me But I'm taking out soul to soul Soul to soul But I'm taking out soul to soul, soul, soul. Brother to brother, brother. Acapella, acapella sounds good to me. Oh, yeah. Cause I'm happy.
ールドアカペラ、そしてハッピー2曲続けてお届けしました、はい。早いもので、次の曲で最後の、うん、え、そうなの、うん、早いね、早いね、早いね、早い、あっという間やね、うん。今どんぐらい時間経ったんですか。1時間ちょっとですね。1時間ちょっと、ね、早いね、早いね。まあでも無料だしな、なんかやめろやめろ、やればやるだけ損じゃん、こっち。あ、やめとけ、こら、いや、めっちゃ投げ銭多分してくださってますよ。そうです、そうです、そうです、そうです。あ、また下がりましたね。しまった、しまった。まあね、これからまだ、活動していくんですけれども、はい。ね、ここで、告知をしたいなと思うんですけど、うん、なんかこれだけは言いたいっていう告知でもしあったら誰かいますかね。こうおこがましく言っていいですか。どうぞ、行きましょう、行きましょう、行こう。あのここのねステージ上でちょっと僕含めて3人ねちょっと関係があるライブなんですが、はい。僕がね2月の28日に誕生日を迎えるんですけど、うん、その前日2月27日土曜日にですね、キャッシュボックスで、僕のバースデーワンマンライブをね企画しております。はい。こちら有観客プラス配信という形でして、うん、まあもうどこにいても全国どこにいても、もう下手し海外にいてもね、楽しんでいただけるようにはなってます。福民さんねギター担当してもらって、はい、俊介さんにコーラスをね、はい、担当していただきましてね、他にもピアノと、ドラムと入れてね、バンド構成でやろうと思っております。とにかくとにかく見てほしいのはまあみんなそうでしょうけどね、見てほしいです。はい、ぜひぜひよろしくお願いします。お願いします。それで、ね、この企画パートタイムカラーなんですけれども、はい。ね、2月からまた毎月、キャッシュボックス神戸三宮にありますキャッシュボックスで、毎月開催します。うん。今月2月はですね2月20日になるほど、ありまして、はい。今ここにいるメンバーで鶴さん、はい。はい。ね、そしてキクリと、はい、このお二人プラス、トーマさんという、シンガーソングライターの、はい、トーマさん、トーマさん、トーマ兄さんと、ムーチョさんというね元シャカリキ、はい、ダイナマイトシャカリキサーカスという、ね、はい、グループにいました、はい、ムーチョさん、はい。そして、今、シュガーズという、ね、アカペラグループにいます、うん。ベースのヒロさん、僕のメンバー、元上司ですね。そうですね、はい、元ボス、元ボス、元ボス。ちょっと待って、あのさ、俺まあ、ずっとお世話になってきてる先輩だからあえて言わせてもらいますけど、はい、ムーチョとヒロさんは濃いくない？そうなんよ、そうなんよね。そう、はい、ずっとね、お世話になってるリスペクトしてるっていう気持ちもちろんありますよ、はい。でもムーチョとヒロは濃いわ。ムーチョさんってどんな方なのかあんまり分からなくて。ムーチョは基本的にその日の全てをかっさらっていこうとする女性です。そうなんですね、はい。なるほど、それは面白いですよ。めちゃくちゃおもろいよ。最高か最低ってことですか、じゃあ。もしかして、いや多分ね、あ、まあ一応最高だと思います。最高ですね、はい。いやでも本当に俺見たいもん。でも一度は見るべきですよね、ムーチョさん。すっげえ興味があるだから。へえ、そうなんや。そう、他の我々はさておき、うんうん、もう本当ムーチョさんを見るために来ても、うん、価値があるぐらい。へえ、なんかムーチョという存在が、うんうんうん、さらにそのなのに、うん、ヒロまでいるからぶち込むっていう。ヒロさん珍しいですよね。珍しいよね、うん。ソロでブッキング出ないか。そこさ、ちょっとさ、鶴くんさ、はい、数と変わってくれへん。それもうなんかステーキカレーカツ丼です。それ見たいわ。後編ちょっと頑張ってくれ、ブッキング。ね、レジェンドステーキカレーカツ丼、レジェンドばっかりのパートタイムからやってほしいわ。ね、でも1回くらいね、ちょっと実現させたいなとは思うんですけど。それもその日だってもうすでにダブルベースってことやもんね。そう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 、じゃあもうダブルボイスパーカッションがあってもおかしくないってことやもんね。まあそうですね、まあ福民の振りはええね。そういうの楽しいよね。いいね、うん。ちょっと交渉頑張ってみて、今からちょっと頑張ります。2週間後、ドキドキではなくハラハラだ。なるほどね。いい絵って妙だね。ドキドキではなくハラハラ。まあね、時にはスリリングに、ね、ライブ開催できたらなと。いや、いつもスリリング、あなたあなた一人でも十分です、ね。ね、今日も告知したんですけれども、はい、3月13日にも、うん、パートタイムからやりますので、はい。ね、SNS もしよかったら、
見ていただけたらなと思います。他にも、みんな、活動してますので、Twitter、SNS、はい、もしよかったら見ていただけたらなと思います、はい、あとキャッシュボックスのチャンネル登録とかね、そうですね、してほしいですよね。キャッシュボックスのチャンネル登録もぜひぜひね、そうですね、はい、並びに高評価ね、うん、グッドボタンします。今バットゼロですね、今のところ。そうですね。そうですね、グッド、あ、そっか、グッドバットあるんですよね。そうですね、そう、はい、嫌だね、これ出たらバットって。まあ嫌ですけど、ね、いや、バットがあるのもいいことなんですよ、まあ、ね、ある意味 ね、まあ、ね、ある意味ね、うん、みんなが押したらとりあえず100何個あの高評価つくんじゃないですか。そういうことですね。あ、そうですね、ぜひぜひ押して、とりあえず見てる人高評価をしてください、してください、ぜひ、いいね、はい、よろしくお願いします、うん、あと1曲で終わりなんですね。そうですね、まあ、本当に終わるんですか。なんかあの一応打ち合わせではアンコールないみたいな話で聞いてますけど。そうですね、アンコールはあります。ありますか。あるんや、あるんや、あるんや。あ、じゃあの皆さん、あのアンコールアンコールって書いてくれたら、あの黄昏シーサイドやります。決め打ち。曲は決定してる。、はい、もう決定なのそれ。黄昏、いや、いいんじゃない、いいんじゃないですか。黄昏シーサイド決め打ちのアンコールで今日は行かせていただきたいと思います。でこれでも今回あったら黄昏シーサイド意外と人気なかったから。つらいな。ね、あ、でもグッドボタン押してくれました、皆さん。ありがとうございます。めっちゃ増えてる。めっちゃ増えてる。あ、言うもんですね。すげえ。ありがとうございます。欲しいものは言ってくスタイルで言った方がいいです ね、 やっぱね。そうですね、はい。ありがとうございます。勇気ある。俺無印のさ、フライパン。違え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 。違え違え。そんなんじゃねえ。あ、そ違うのか。欲しいものアピールするみたいな。そんなんじゃねえ。もう家に何十個もフライパン来たらどうすんねん。確かに。よくわかったね。今無印でよくわかった。さすがは。ね、今日はね、無観客配信ライブで、お届けさせていただいたんですけれども、はい、ね、どういう携帯にあれ、こうやってステージに立たせていただけることを本当に幸せに思っています、ね、これからみんなももっともっとこう皆さんと、笑顔でまた会えるようにこれから頑張っていきたいと思いますので、どうかこれからも応援よろしくお願いします。お願いします。します。じゃあ最後に、お届けしたいなと思います。さようならから、そこから旅立つことはとても力がいるよ。波風立てられることを嫌う人ばかりで、でも君はそれでいいの。楽がしたかっただけなの。僕を騙してもいいけど、自分はもう騙さないで、さよならから始まることがたくさんあるんだよ。本当のことが見えてるなら、その想いを僕に見せて。貫くことはとても勇気がいるよ。誰も一人ぼっちにはなりたくはないから、でも君はそれで「どうしたの？」
ありがとうございました。パートタイムからスペシャルでした。ありがとうございました。ありがとう。アンコール。アンコール。一応形式上舞台からはけます。アンコールありがとうございます。ありがとうございます。いや、まさかのアンコールが来まして、ね、全部仕切ってたじゃないの、あなたが。たくさんもアンコールいただきました。うわ、すげえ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 、すごいすごい ね、 本当ね、ありがとうございます皆さん、ね、本当にコメントで参加していただいて、すごいありがたい。いやあ、あっちゅう間やったな、やっぱあっちゅう間でした ね、 ね、本当にね。これ有観客でやりたいな。やりたいね。ね、いつかまたあのこのメンバーで、うん、有観客ができたら ね、 ねえ、またね、できたらやりたいですけど、うん、 そ、 ですね、でその日はだってあのパートタイムカラーは基本ね、そのそ出てくれてるアーティストさんのソロのコーナーもあり、うん、アカペラもありっていうあの結構、うん、やっぱり一緒に飛んだ、イベントなんですけれども、うん、このメンバーでやったらもうだって10曲ぐらいはもうパッてできるってことやもんね。そうか、そうですね、すごいね。でさら、あとまあ頑張って 2,3 曲ぐらい増やせば、うん、なんかそれなりにね、ワンマンとかもワンマンとかもできますもんね。じゃあこれ忘れちゃいけないってことですね。でも忘れないでくださいね。そうですね、あ、なるほど。
忘れたらこのアーカイブ見直そう。あ、確かにね。で、あと130人来おへんかったらもう一人ずつあの逆探知して調べていきます。なんでなんで最後サイコパスになんねん。最後めっちゃ怖っ。すごい鳴り止まないアンコールが、うん、嬉しいですね。まだまだ全然皆さんグッドボタン押してませんね。でもさ、うん、増えたね。40、いや増えた、すごい。最初10ちょいぐらいだもんね、うん、すごいよな、うん、ほんまに押してほしい。いいんですよ、僕に対してだけはバットボタンでも OK ですよ。ほんまに前田敦子理論じゃないですか、それ。そうそう、私のことは。これ、YouTube キャッシュボックスチャンネルですよね。そうそうそう、キャッシュボックスチャンネルの動画は多分未だにいいね100超えてないはず。全部。あ、そうなんや。これで100超えたら嬉しいよね。あ、じゃあ今日超えましょう、分かりやすく、ね、皆さん、うん、ね、早く、ね、よかったら、うん、早くしなさい。ちょっと早い、怖い、早く押しなさい。怖い怖い怖い。おかん、やり方分かったらおかん、早く押さないとビンタするよ。怖い怖い。いや、ちなみにね、このやっぱグッドボタンとかコメントの数とかでその拡散のやっぱね、 YouTube 内でどんだけ拡散されるかとかもやっぱ決まってくるみたいなんですよね。そうなんや、そうなんですね。だから、うん、そう積極的にやってくださった方が、まあ、僕たちがこう、ね、広まる可能性が高い。あと連打してもあのついたり消えたりするだけであんま意味ないです。よくさ、 100万回冷静すぎんね。100万回いいね押したいって言うけど、100万回押したら結局あのゼロになった。そうか、そうか、偶数や、偶数だから10010010みたいな。100万1回押したんだよ。そうだね、押すね、あ、バットがマークがつきました。ありがとうございます。やったー、バットありがとうございます。あ、消えた。消えたちょっとこれ、このコミュニケーション面白いと思った。間違っちゃった。あれは指が大きい、太かったから。間違っちゃったね。あ、すごい、57回目の消えた。今のめっちゃおもろいやん。いや、バットがちょっと面白い。分かった、アンコールいただいて出てきました、はい、ね、グッドボタンが100までいったら歌いましょう。すごいね。無理あと40ぐらい、ね、あと41でございます、皆さん。じゃあ私も押しとこう、はい、押し、ま、今押したもん。そうね、そうか、僕も押しとこうかな。俺も押せばいいんだよな。バット押しました今。やめろ、バット押した。 あの位置俺だ。やグッと押しときます。そうだね、うわ、めっちゃ増えてきた。本当に、じゃあ俺裏垢でも押しとこう。裏垢あるやん。あんのかい、裏垢。ねえわ、ねえわ、裏垢。いや、嬉しいなこれ。嬉しいですね、うん、あ、すごい、67まで来たよ、うん、ねえ、すごいね。嬉しい。そういう祭りですね、グッド祭りで行きましょう、ね、これでグッドボタンを押せばいいのかな。これで反映されたかな、俺の分。あれ、俺の分反映された。バット反映されてますね。誰誰バット。俺もバットボタン押しました。毎回。お、71まで来たよ。本当に行くんちゃう、これ本当に行きそう、うん、これどうやってやんのじゃねえよ。どうやってグッドにすんの。あ、多分ね、そういう人もいるんだよね、見ててくれてるけど。でもすごい、僕の今あれではあれですよ、あれだ、もう何喋ってんだよ。何言ってんだよ。何喋ってんだよ。すごい、もう一気に70。すごい、ね、超えてますね。すごいね、言ってみるもんだわ。あ、すごい、あと22人でございます、皆さん。ね、言ってくれ。76。言ってくれ、みんな協力してくれ。お願いします、すいません。新たな YouTube アカウント今作ってる人おるかもしれない、ね、今日起こった数々のあの無礼は全部謝りました。いや、ほんまにこれ今見てくださってる方の8割ぐらいがやってくれないとできないんで、マジでできないんですよ。お願いします。でも協力してください。すごいね、でももう81と、はい、ほんまに81、あと19人でございます、ね、なんかグッドボタンくださいの歌とか作り置きます、ね、今のうちに。あ、そうしよう、そうしよう、ね、なんかマジほんまに、ね、いや本当にお願いします。あと19人誰か、あのグッドボタンが欲しいみたいな、はい、グッドボタンが欲しい、グッドボタンが欲しい、欲しい、グッドボタンが欲しい、グッグッドボタンが欲しい、あと13、グッドボタンが欲しい、あなたのボタンが欲しい、グッドが、グッドボタンが欲しい、あなたのグッドが欲しい、グッドボタンが欲しい、もっと他の誰でも欲しい、もっとあなたのボタンが欲しい、あとちょっとグッドボタンが欲しい、もうちょい、グッドボタンが欲しい、もうちょっと、グッドボタンが欲しい、もうイエー、グッドボタンが欲しい、グッドボタンありがとう。すごい、かっこいい。ありがとうございます。ありがとう。みんなのグッドのおかげで。ほんま
ありがとう。ありがとう。ほんまにありがとうございます。マジ視聴者減ってきて焦ったわ、ちょっと。ちょっと本当に感動してる。ありがとう、マジで嬉しい。これはもう、僕たち6人からの気持ちです。そうね。受け取ってください。ありがとうございました。というわけで、最後お届けしたいと思います。黄昏シーサイド。俊之介、のせー、福見健二、ありがとうございました。そして、浩平、ありがとうございました。また笑顔で皆さんお会いしましょう。ありがとうございました。ありがとう、バイバイ、バイバイ。
Good night.